こんにちは。私はメルと申します。どうぞよろしくお願いします。ここはラブ&ピースといって、ルカさんがよく通うカフェらしいです。リョウコさんという綺麗な方が接客してくれています。もともと私はこの国の住人ではありません。この第七共和国よりはるかに遠いゲノム国の出身です。エルフやセグイットのような人間との外見の違いはありません。ですがゲノムの民の多くは得意な能力を身につける割合が多いと言われています。私を守ってくれているハールさんもその一人です。ただ私はそういった能力を一切持っていませんけど、争うことも好きではありませんし困ることはありませんが、時々誰かを守る力が欲しいなと思うことはあります。ゲノム国も地理上日中から雲に覆われ暗いのですが、この第七共和国ほど特殊な環境にはありません。24時間暗闇に包まれた世界、最初は怖い印象だったのですが、住んでみるとすごく安心できる国でもありました。警官、刑事さんたちが国を守っているからだと思います。追われていた私たちを助けてくれたのもルカさんでした。まだ追っ手はこの国にいるようですが、いつかルカさんたちが捕まえてくれると信じています。今は保護区画と呼ばれる場所で生活しています。ですが自立するためにも警察の食堂でご奉仕させていただいているんです。もし警察に来ることがあればぜひ立ち寄ってください。その時は一生懸命尽くさせていただきます。流星ワールドアクター2019年7月26日発売予定。